糖質制限カリフラワーで豚キムチチャーハンを作ります。長ネギ 20g、 カリフラワー 150g、 15回ほどブンブン引っ張ります。フライパンにごま油を引き、豚バラ肉 50g、 ブンブンしたカリフラワー、キムチ 40g を炒めます。ニラ 10g、溶き卵1個を加え、さらに炒めます。焼肉のタレ大さじ1を加え、味がなじんだら完成です。